よるファンシードリルをご覧いただきます。本日の指揮官は千葉県出身第69期航空学生学生長中村聡、そしてドラムメジャーは新潟県出身海士長渡辺文也です。演技の途中、空砲を発射いたします。大きな音にご注意ください。一日基地司令大村桜大場歩美司令に対し卒業する敬礼を行います。一日基地司令大村桜大場歩美司令壇上へお上がりください。一日基地司令ご協力願います。
次はサイレントです。次は波を表現した流れるような重精査をご覧ください。大村航空基地解体61周年を祝し空砲を発射いたします。大きな音にご注意ください。
一日基地司令花勝負首藤エリ司令に対し殺戮筒の敬礼を行います。一日基地司令花勝負首藤エリ司令ご登壇願います。すいません。これちゃった。入ってるから大丈夫。一日基地司令ご登壇願います。以上で海上自衛隊第69航空学生ファンシードリル隊 C イーグルとによる戦場です。最後までご覧いただきありがとうございました。水分補給等をしっかりして熱中症に注意してください。午前11時35分から自衛隊ヘリコプターなどによる検査飛行、検視飛行をその後、新型消防車による放水検知を行います。ぜひご覧ください。